ート8始まるよ。前回はまたまた銀河団登場。発電所のパパさんをめぐって幹部との激しいバトル、大騒をするパパさんってな感じのお話だったね。3割ぐらい適当なこと言っているので、気になる方はパート7のタイムラインをどうぞ。お買い物も済んだし先に進みますか。てなわけで発電所前までワープ。トレーナーが2人もいるね。つまり経験値ともね、サーボーイスカウトの少年勝負なのだ。方法白帯の森がこの先あるのね。本日のファーストバトルタイオロなのだ。お、ボニータだ。初登場だね。ボニータは火の馬ポケモン、タイプは炎タイプ。種族値は 8S が高い感じだね。素早さ S が高いこともあって脚力が強い。1回のジャンプで東京タワーを飛び越えるんだって。ボニータを飼う方は 400m の柵を準備することをおすすめするよ。たてがみと尻尾の炎は本物で、ボニータに認められると熱さを感じなくなるそうな。アニポケ33話にてボニータが出るレースのお話があるから、ぜひそちらもどうぞ。ボニータノックダウン。やっぱり泡の威力不足感じるよね。ユン様レベルアップおめでとう。ピカールも18にレベルアップ。さあ、そこの少年もバトルなのだ。バトルしないのか。ならばしょうがない。今回から野生バトルも省略していくよ。ちょっとでも見やすくなってるといいな。さあ、どんどん進んでいくのだ。そういえばこの先は白帯の森があるって話だったけれど、もしかして今回白帯式たどり着かない可能性。まあ考えてもしょうがない。今からピカールのノックダウンショーが始まるので、ここで色違い紹介。今回はカラミンゴの色違い。色違いは少し薄いピンクになるんだよね。全体的に統一感のある配色な感じに。カラミンゴの説明に入るね。お腹に溜めたエネルギーを溜め込んでて、エネルギーが漏れないように首を巻いてるんだって。シンクロって習性があって、群れで一斉に攻撃することもあるらしいんだけど、特性にシンクロが入ってないんだよね。こんな感じかな。そして今回かかった個数は581個。つまり今回の歩数は581個になります。ああ、やっぱり白帯式まで長いみたいだね。果たして新しいポケモンは出てくるかな。初登場エイパムだね。エイパムはオナガポケモン、タイプはノーマルタイプ。種族値は 8S が少し高いって感じだね。特徴としては性別によって頭のトサカの長さが違っているんだよね。普段は木の上に巣を作って生活をしていて、尻尾を使って移動しているみたい。尻尾を日常的に使っているから両手は不器用なんだって。ちなみに好物は甘かじらしくって、見つけたら興奮して飛びかかるそうな。アニポケではアドバンスジェネレーションから加入していて、次の作品ダイパではサトシの冒険に勝手についてきちゃう場面があったね。ダイパの方ではもともとポケモンコンテストに興味があったことから、光のブイゼルと交換する形で光のポケモンになっているねって感じで説明終了。ちょうど光る子ちゃんを倒せそうかな。エイパムノックダウン。ユン様15レベルおめでとうなのだ。初手のユン様登場のカットは、ぜひユン様がテレポートしている体でよろしくお願いしますなのだ。白帯の森が長いと思ってたけど、もしかして白帯の森までが長い感じ。本日2人目山おじさん。さあサクッと倒していくよ。ちょっと時間があるから近況報告。こちらの時間軸では昨日ポケモンパークがついに開園されたのだ。 X でぬいぐるみを連れて入園してる人、コスプレして入園している人、
各テレビ局でも放映していてかなり盛り上がってるね。ちなみに今だと抽選がゴールデンウィーク付近まで埋まっているようなのだ。投稿主も試しに抽選に応募したので、投稿されている時期には当選が決まっているはず。5月以降になるとさらに暑くなるし、8月狙いは夏休みもあって抽選も厳しそうだよね。個人的に気になっているのはポケモンの森。ポケモンの生態がわかりそうだけど、夏場は特定の場所だと蚊がいっぱいいそうな気がするんだよな。まあ抽選に当たらないと始まらないんですけどね。ポッチャマ、今年のポッチャマ。実はポッチャマの説明ができてなかったんだよね。ペンギンポケモン、タイプは水。見た目の可愛さと違ってプライドが高いんだって。人から餌をもらったり命令されるのが嫌いで、最初に選ぶポケモンにしてはかなり難易度高め。歩くのが苦手でこけるその逆姿が可愛いのだ。逆に泳ぐのは得意で潜水を10メートル以上できるみたい。あ、ポケモン名物。長い道のりの途中にある家なのだ。すみません、回復させてもらえませんか？ありがとうございました。歴代作品でも途中で回復してくれる方が住んでいるお家があるんだよね。そういえば道を逆走してる気がするけど、こっちで合ってるのかな？今まで戦ったポケモンたちは飛ばしていくよ。パチリスさんだからここは光る子ちゃんに。ここから今では見られないシーンがあるので等速に戻すのだ。はい、ここ数年でポケモンを始めた人ならきっとあれって思ったはず。今では基本的に電気タイプには麻痺にならない仕様になっているんだけど、第6世代以前は麻痺が入る仕様になっていたのだ。ちなみに地面タイプに麻痺が入らないって思いがちだけど、しびれボナ島の技であれば麻痺を入れることができるから、電磁波しびれボナの差別化はしっかりできているんだよね。同じ効果の技でもこういった違いがあるから、ポケモンの技比較するのも面白いかも。と言ってる間にピカールでノックダウン。ピカール19レベルおめでとう。新しくバブル光線を覚えたみたいだね。左側から進める感じなのかな。とりあえず木の実を回収して、ヒールボールなのだ。ヒールボールは捕まえたポケモンの回復と状態異常を回復するボールなのだ。ポケセン縛りとかだと割と重宝しそうかも。今日のアロマのお姉さんも美しい。初登場のロゼリア、茨ポケモン、タイプハクサ、毒タイプ。種族値は C が100と高めだね。胴体の葉の大きさでオスとメスが分かれていて、大きい方がメスみたい。両手の花からリラックスする香りが出ていて、この匂いが強いと元気な証拠みたいだよ。花の中に実は猛毒のトゲを隠していて、お花をつまもうとする相手にそのトゲを飛ばして攻撃してくるから注意。ちなみに翡翠地方原神王では、決闘の申し出にロゼリアのトゲを相手に送る習慣があるんだって。よし、しっかりムクーレで完封。ユン様もムクーレもレベルアップだね。第2進化ということもあってかなり経験値稼げてよきよき。お、ついにユン様も。なるほど、ケイシーは進化レベルまでテレポート以外技を覚えないんだね。よし、ユン様がユンゲラーに進化。ユン様もこれからアタッカーとして活躍できそう。つまり初手ユン様テレポートもここで卒業だね。ムクーレも進化。
ストーリー中に2匹同時に進化するのは投稿主も初めての経験だと思うのだ。よし、ムクーレもムクバードに進化。14レベルで進化なんだね。虫タイプ除けばに進化するポケモンの中ではかなり速そう。このままムクバードの説明に入るね。ムクドリポケモン、タイプはノーマル、飛行タイプ。種族値は 8S が少し高め。オスとメスで額にある模様が小さい方がメスみたいだね。ちなみにアニポケ中サトシのムクバードの一人称は俺らしいよ。お、森っぽいものがここが白帯の森かな。確かに虫タイプって毒とか麻痺とか多いイメージ。明らかにモブキャラじゃない女性が。ふむふむ、もみさんですか、よろしくなのだ。確かに銀河団の本部が白帯式にあるって噂を前回聞いた気がする。さすがに銀河団がはびこる場所でレディーを一人置いていくわけにはいかないですね。この森も結構複雑そうな見た目してるな。良いアイテムが落ちてたりはするんだろうけど、冒険必須アイテムっていうのは落ちていないだろうから、サクッと出口目指そうかな。出口知らんけど。方法は初登場だね。フクロウポケモン、タイプはノーマル飛行タイプ。種族値は H と D 型に比べると少し高めだね。方法は決まった時間に鳴くみたいで、人によっては時計代わりにしたり、神の使い、知恵の神様とする地域や国もあるのだ。ちなみになぜわかるのかというと、体内に地球の自転を感じる器官を持ってるからだそうな。ちょっと難しいから簡単に説明すると、真っ暗闇の箱の中でも地球が45度回ったから3時間経ったんだなって自転を感じられる方法ならわかるみたいだね。タニは日常的に片足立ちで生活しているんだけど、たまに右足と左足を交換しているみたい。ただ入れ替えるのが瞬間的すぎて、見られたあなたは超ラッキー。そこの見たことないあなた、なんとチャンネル登録すると見れる確率上がるかも。やはり新しいエリアにポケモンありだね。初登場のミミロル、ウサギポケモン、タイプはノーマルタイプ。種族値は 8S がちょっと高め。ミミロルの特徴はやはり耳だよね。立ち絵通り普段は片耳を丸めているんだけど、これは敵に襲われた時に反撃するためだったり、張力が高くて丸めているって説があるみたいだね。前者の方は耳を伸ばしてジャンプしたり、相手に叩きつけたりする姿からの推測。後者は危険を察知すると両耳を伸ばす習性から推測しているんじゃないかと。ちなみに耳で体調や感情がわかるみたいで、両耳を丸めている時は怯えていたり、長期間の場合は体調や心の不調があるサイン。耳ロルを飼う予定のある人はそこはぜひ注意してほしいのだ。モチーフのウサギはミニチュアロック、略してミニロックだと思われるんだけど、面白いのがアメリカではミニロックという別の品種が存在するところ。どちらも小さいウサギでミミロックも体長 40cm と小さめ。名前的にもかなり近いからモチーフはどちらかの品種であることは間違いなさそうなのだと説明中に無事捕まえられたみたい。ここからニックネームクイズ。問題難易度は S。 難易度初めて聞いたって。難易度は SC、 つまりほぼ関係ない名前ということなのだ。はい、というわけで名前はロルかな。なぜこの名前なのって思うと思うんだけど、カードゲームレイズにロルかな関連の動画を見ていたから。ロルカナは一切触ってないけど興味はあるから少しやってみたいって感じなんだよね。バトルの方はかなり荒れ模様。パチリスさんの麻痺巻き率が異常すぎる。麻痺巻いて甘えるで栄養下げる。完全にサポートの動きでさすがパチリスさんっす。こちらも負けじと麻痺を入れていく。マジかよ。
パチリスさん、自覚ありすぎんだろう。アゲハントだね、初登場かな。蝶々ポケモン、タイプは虫、飛行タイプ。実は種族値が変更されているポケモンなのだ。ダイパでは C90 となっているけど、現在は C100 に情報修正されてるんだよね。見た目はとても可愛い姿をしているんだけど、性格は割と攻撃的。花粉集めを邪魔すると細い口を突き刺したり、ミスハニーが蜜を集めている最中に追い払って花粉を集めたりするみたい。あ、やば、麻痺の回復忘れてた。まあ大丈夫でしょう。森を抜けるまでマルチバトルっぽいね。サイキッカーは初登場かな。ボール浮かせてる姿、結構かっこいい。今まで気がつかなかったけど、この人たち裸足だったんだね。ダブル KC、 もしやテレポートだけだったりする？それだったらヒデオとか育成したいんだけど。今は亡き目覚めるパワー持ちだったのね。目覚めるパワーは個体値と呼ばれる。同じポケモンでも多少ステータスが変わる隠れたパラメーターによって技のタイプが変わる特殊な技。ちょっと扱いにくいテラバーストって思うと良いかも。無事ダブル KC を倒せたね。まだまだ森は続きそうだね。気づいている人はいるかな。我がパーティの主軸ってヒカルコちゃん、ユン様、ムクーレ、ピカールなんだけど、実はピカールを除いて3匹はメスなんだよね。つまりはピカールハーレム状態なのかもしれない。ヒデオくんはレジェンド犬マスコット枠なので。ネットボールは水、虫タイプが捕まえやすくなるボール。ちなみに捕獲補正は第4世代では 3.0 だね。ポケモンを捕まえるよってなった時に、ポケモンの捕まえやすさ、捕獲度とボールの捕まえやすさ、捕獲補正の掛け算で決まるんだよね。モンモに関してはこの補正が 1.0、 つまり完全にポケモンの捕まえやすさが反映される感じだね。ボールの捕獲補正については面白い事例があるから、推しヤボが出るタイミングとかで喋りたいな。ドクケイルだ。ドクケイルは毒ガポケモン、タイプは虫、毒タイプ。B と D が高いから受け寄りで使う感じになるのかな。特徴としては夜行性で街灯とか明るいところに引き寄せられる習性があるね。その習性ゆえ街路樹の葉っぱを一杯食べちゃったりするそうな。厄介なのが追い払うにもプロレスラーも倒れちゃうほどの猛毒の鱗粉をまき散らすから、対処に当たる際は防塵ゴーグル、マスク等の準備、もしくは専門業者に頼みましょう。ムクーレ18レベル、がむしゃらね。追い込まれてから本領発揮の技だから切り札として持っておきたいよね。アニポケの方では武蔵の手持ちとして登場。ドクケイルが離脱する73はさよならドクケイルはアニポケの感動話、特にあの主題歌も使われているから気になる人はぜひ見てほしいのだ。そういえば森を抜けるまでもみさんラッキーが回復してくれてるんだね。歩数制限がなかったらレベリングにちょうど良さそう。いい連打のアイテム広いね。これって落ちてる場所は固定なのかな。そしてなんでこの森はサイキッカーが多いのだ。修行か何かしてるって想定なのかな。朝なん来たね。瞑想ポケモン、タイプは格闘、エスパータイプ。山奥でヨガの修行をしていて毎日数時間の瞑想をしているみたい。1日に食べる木の実はなんと1個。空腹を耐えることで精神力を鍛えているそうな。精神エネルギーで飛行することもできるみたいだけど、途中で集中力が切れちゃうみたいだね。ムクーレ19レベルおめでとう。ユン様の念力でフィニッシュ。なんとなく左だと戻りそうな気がするんだよね。ちょうど捕まえたいなと思ってたポケモン、立派じゃないよ。つぼみーの方ね。
本当にたまたまだけどメス個体ってことで、よりハーレムパに磨きがかかるね。削れてるしボール投げようかな。あ、2匹だとボール投げられないんだった。最近野生の戦闘で2匹出ることがないから結構忘れがちだよね。ビッパーノックダウンしたし準備 OK。 パーティーに入れる予定ならプレミアボールにすればよかったかな。そもそも1回目で捕まるかわからないけど、ラッキー。よし、無事捕獲完了。ここでニックネームクイズ。難易度は A。 一応ポケモンに関係するニックネームになってるよ。と言っても難しいと思うから大ヒント。ヒントはブトゥーバー。はい、というわけで正解はカエデでした。みんなは気づいてるかな？クイズに夢中だったから気づいてないよね。なんと歩数オーバーしました。スボミーにエンカウントするまでは覚えてたんだ。そりゃあパーティメンバー入るポケモン来たら忘れてしまうのも仕方ないと思うんだ。なんだったらもう開き直って3回目もやっちゃおうかな。3回目なら3度も登場できちゃうし、ぐらいまたやるんで。毎度本当にすみません。早くも2回目ということで、さすがに3回目のオーバーランがあった時は何かしらやろうかな。というわけで次回パート9、無事白帯式に到着できるのか。今年登録者5000人目指しているので、ぜひチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。ではまたパート9でお会いしましょう。バイバイ。